いつもご視聴いただきましてありがとうございます。今回はこちら、はい、はしごをかけてね、タラップ登ってね、屋根のちょっとコーキングをしようと思ってます。はい、ではね、こちらのね、荷物を持って上がっていくと大変なんでね、ロープを、はいね、先端を持って、はい、これからはしごを登っていきます。はい、よいしょという感じで、よし、まずね、慎重に上がります。それでね、荷物全部、まあ必要なものは積んでますんで、最後ね、また忘れ物があって降りるっていうことがないようにだけしていきたいと思います。はいね、あと上にはクモの巣がねある可能性がありますんで、気をつけながら行きましょうね。タラップとタラップの間に、まあここにね、端っこにこれこんな感じでクモの巣張ってますね。はい、よいしょ。ではね、はい、こんな感じで、はい、壁にね、傷つけないように、壁にぶつかんないように上げていきましょう。ちょっとね、箱のバランスが悪いのと、あれ、取って両方2つあるのにもかかわらず1つでしかやってませんでしたね。はい、これは大チョンボ。はいね、ハンドルが2つあるのにもかかわらず、はい、なんとかね、このリングスターさんのこちらのスーパーバスケット、はいね、2つ取っ手があるけどもね、1つだけでも上がりましたということでね、まあ丈夫さを、はいね、本来はこうやらなきゃいけないのに、これだけでやってしまいましたね。はい、ということでね、まず屋根しっかり上がっていってね、ちょっと状況を確認していきましょう。雨漏れしてた部分はこの下だと思われるんで、まあこの辺のね、部分がちょっと切れちゃったかなというふうに思いますんで、はいね、ちょうどこの真下だと思われます、この辺かな。はいね、なのでこの辺ちょっと重点的にちょっと処置できたらなと思います。ということで、以上、ご視聴ありがとうございました。